風邪になるとさ、なんかすごい恋しくなるよね、人が。コロナのが流行ってる。コロナね、実はまだかかったことないんだよね。なんかコロナが流行り出してからさ、なんか2、3回、これコロナじゃね、さすがにもうコロナかってなったんだけど、全部コロナじゃなくて、なんか、扁桃腺がなんかめっちゃ腫れてるとか、コロナではないみたいなのめっちゃ多くて。でなんかさ、コロナがさ、今のコロナが喉がなんかやばいって言うじゃん。だからなんか別にそんなめっちゃ喉痛いわけじゃないのよ。ちなみにワクチン打ってないんですよね、僕。忙しすぎてね、打ってる暇なくって。打っててもなった。あ、そうなんだよね。そう、周りの人もさ、なんか打ってたのになったのに、なんか、なんでお前打ってないのになってないのって言われて、わかんないんだよね、みたいな。でも扁桃腺めっちゃなるよ、つって話してたんだよな。どういうことって感じだよね。僕にもわからないです。